細かいところまで配慮したグッズが多い無印良品、愛用しているアイテムがある人も多いと思います。こちらの動画では私がいつも使っているおすすめ以外にも2023年秋冬に出た旅に良さそうなものをご紹介しますので、ぜひ最後までご覧ください。一つ目はリール付きストラップ390円です。金具をバッグのジッパー部分などに引っ掛けて取り出して使うものをつないでおきます。旅行中になくしたくない交通系の IC カードやお財布などをつないでおくと安心。以前に購入したデニムのストラップは愛用しすぎてそろそろ伸びきってきてますね。今は黒しかないようで文房具売り場にあることが多いです。こちらには2つ目のおすすめのトラベルウォレットをくっつけることにしましょう。2つ目のおすすめはトラベルウォレット1090円です。他にお色はネイビー、グレー、ブラックがあります。ウォレットの素材はポリエステル、カードホルダーを4枚分で札入れは2つに分かれています。お札だけでなくレシートなどをしまうこともできます。メッシュの小銭入れは意外に許容量があります。しばらく使っていて汚れにくい素材だと感じています。このウォレットの金具部分にストラップを接続します。こうした金具がついたお財布ってなかなかないですし、サイズも大きすぎず小さすぎず、素材のおかげか軽いのもいいです。オレンジはちょっと派手かなと思いましたが、バッグの中で行方不明になりにくくてよかったです。つないでおけばすり対策になるだけでなく、ぼんやりしたお財布をテーブルやレースなどに置き忘れることがなくなります。おばさんあるある。このお財布を使った旅行のパッキング動画もありますので、ぜひ見てみてください。3つ目は片面クリアケース、1枚99円です。カラーはもう1色ダークグレーがあります。このポーチはビニール素材なので汚れにくく、間違いないのですっきりしまえるのがいい。クリアな面から中に何が入っているか一目でわかるのもお気に入りです。こんな風に日数分のサプリを入れておいたり、後ほどご紹介する歯磨きシートを入れて外食した時に化粧室に持って行ったりしていました。こちらも文房具売り場に置いてあることが多いです。4つ目のおすすめは歯磨きシート12枚入り290円です。なんと指型になっているものもありましたが、こちらは350円でシートの方がお得です。ウェットシートのような容器に入っているので、バッグが小さくて歯ブラシを持ち歩くのが難しい外出する時など、旅行だけでなく日常でも活躍しそうです。シートを指に巻きつけて歯を拭き取ると、ほんのりミントの香りがして歯磨きできない時もすっきりでした。携帯用マウスウォッシュ2回分100円も買ってみました。こちらは本来はブラッシングが必要のようですが、歯磨きシートと合わせて使ったら辛すぎないお味でさっぱりしました。6つ目はフィルム石鹸24枚590円です。海外はともかく国内旅行だったらほとんどの場所で手洗いに石鹸ありますよね。でもその香りがどうしても気に入らないと次に手を洗うまで落ち着かないことないですか？その点こちらは優しい石鹸の香りがほんのり香るだけで邪魔になりません。またすぐに溶けて泡立ちや歯切れもよく、すっきり洗うことができます。コンパクトな容器に入っているので、こんな感じに片面クリアケースにもすっきり収まって持ち運びも便利です。香りが気になるおばさん、おすすめ7つ目はフレグランスミストです。お気に入りはベルガモット、スイートオレンジなどのお休みブレンド。他に2種類あり、くつろぎブレンドはラベンダーやゼラニウムの優しい香り、すっきりブレンドはレモン、ライム、ユーカリの香りです。どれも天然のアロマオイルで香り付けされており、思いっきり深呼吸したくなるようないい香り。
持ち運びにちょうどいい手のひらサイズで、28ミリって少なそうですけど意外と長く使えます。8つ目のおすすめはハンドタオルループ付き、390円です。店頭で見た時にこの絶妙なサイズ感に思わず手に取ってしまいました。カラーはオフ白、ライトグレー、ピンクベージュ、グリーン、チャコール、ネイビーの6色です。一般的なタオルハンカチよりもやや大きく、かといって持ち歩けないほど大きくはない。タオルハンカチの大きさだと1回手を洗うと結構しっとりしますけど、これなら大丈夫そう。またこのくらいの大きさがあれば手を拭くだけでなく、足湯がある時なんかにも使えそうです。旅先ではループで引っ掛けて干すこともできそうですね。畳むとこのぐらい小さくなるので、しばらく持ち歩いてみます。9個目のおすすめは耳栓ケース付き、290円です。耳栓なんて無印じゃなくていいんじゃない？はい、私もずっとそう思ってました。でも丸いケースが可愛いので、ついで買いしたら明らかに違う。ずっとドラッグで買った左の耳栓を使っていたんですが、これはこれで特に問題はなかったんです。でもよく比べてみると、無印の方がしっとり柔らかで耳の収まりがいい。先端の丸い部分をぎゅっと潰して耳に入れるとぴったりフィットします。取り出せばまた元の形に戻るので、また使えます。隣の家が工事中の時も使ってました。10個目のおすすめはクリームケース2連、190円です。店頭で見た時は、コンタクトレンズケースと思ったのですが、クリームケースでした。実はクリームって意外と使う量が少ないので、これに朝の分、夜の分を分けて入れて3日間大丈夫でした。11個目のおすすめは日焼け止めミストです。こちらはメイクの上からも使える優れもの。髪の毛やボディにもさっとスプレーできて便利です。ミストが細かくてさっとなじむし、ベタつかないのもありがたい。某大手ブランドのものは結構ベタつくので、無印にチェンジしました。エアゾールのスプレーじゃないので、海外旅行にも持っていけそうですね。12個目のおすすめは水のいらないシャンプーです。こんな感じで地肌にシュッシュとスプレーしてなじませるだけ。スプレーした後にタオルで拭いてもいいらしいです。めっちゃ汗かいた時はコットンにスプレーして地肌を拭いたりすると超スッキリします。今年の夏はすんごく暑かったじゃないですか。で、旅先に限らず昼間で歩いて、お汗かいた後シャワー浴びる時間がなくて夜ご飯に行く時など、この水のいらないシャンプーが大活躍でした。ただちょっとボトルが大きいので詰め替えて持って歩いてました。13個目のおすすめは薬用入浴剤です。旅行に行くときはバスタブがあったら入ろうと入浴剤を持ち歩いてます。無印のはコンパクトで軽いのがいいですね。さらにお手頃なのでこちらに変更します。14個目のおすすめはハンドクリームです。購入したポンカンの香りと同じ、イラストがあるのがさっぱりタイプのようで、ポンカンの他に柚子とヒノキの香りがありました。イラストがないのはしっとりタイプ、グリーン、シトラス、ウッディの3種類の香りがありました。その他にも敏感肌用など、ハンドクリームの種類はたくさんありました。バッグに入れて持ち歩くのにちょうどいいコンパクトなサイズ。ポンカンのほのかな香りでさらっとしてベタつきません。寒くなったらしっとりタイプに変えてもいいかもしれません。15個目のおすすめはサイドメッシュ歯ブラシポーチです。サイドは目の細かいメッシュで通気性バッチリ、底が自立するように補強されているのがいい。入り口もガバッと大きく開くので中身が出し入れしやすいです。 S サイズと L サイズがあって、こちらは S サイズですが、トラベル用の歯磨きと歯ブラシ、そしてフロスを入れてもまだまだ余裕があります。
スリムでかさばらないのでペンケースとして使っている人も多いそうです。16個目のおすすめは携帯用ペーパーナプキンです。手のひらぐらいのミニサイズが6個も入ってなんと99円です。素材は竹 100% で漂白していないナチュラルなカラーです。広げるとちょうどタオルハンカチぐらいの大きさ。水に強いのでハンカチ代わりに使ったり食事の時のナプキン代わりに使えます。最近は紙ナプキン置いてないところが増えているので持ち歩いて便利でした。ただし水に溶けないのでトイレには流せないので気をつけましょう。最後までご視聴くださりありがとうございました。